ヒロシです。誘拐事件は片付いたのに、皆さんの様子がおかしいです。恭平、どこに行っちゃったんだろう。まあ、子供じゃないから大丈夫だと思うけど、心配だよな。でも、俺たちに嘘ついて出ていくなんて。何があったんだろうな。僕が捜査に乗り出しましょう。その前に自分の内臓を探しなお。もう迷宮入りです。君を思う夜は甘く香る風の中に慰めるような優しさが僕を通り過ぎるよ。痛いほど時は出しまったら悲しいた今の僕は孤独という自由さからはぐれてしまった少しで兄ちゃん小遣いくんねえか。聞いてんのかよ。よったらよ聞いてんのかって聞いてんのかよ。かなり楽だわ。いきなり飛び込んできてっていう人がいないのは。すなこちゃん。すなこちゃんってば。あ、一人分多いよ。たく、どこ行ったんだろうな。実家で何かあったのかな。すなこちゃん、何か知らない？お前も俺と一緒じゃ嫌なんだよな。すなこちゃん？知りません。何も知りません。まったく、信じてください。本当に知りません。知らないって言ってるでしょうが！テレビつけようね。そうだな。食事時はテレビに限るな。どうしたの？すなこちゃん。いえ、別に。しかもこの美少年、ただ綺麗なだけではなく、ジャンボ餃子を平らげ、カレー2キロを完食するといった大食い美少年なんです。大食い？その問題の美少年の映像がこちらです。恭平！レディの正しいカレー2キロの完食の仕方。バツ！そんなに食うレディは待ってやで。彼は点々と場所を移動しつつ大食い記録を塗り替えています。すいません、カメラ見てもらえますか？どうやらカメラは嫌いなようです。しかし我々は今後もこの大食い美少年を追ってきて。心配して損した。食い倒れ旅行か。すなこちゃん、恭平のご飯取っとかなくていいからね。もう恭平ったら人の気も知らないで。まったくもう、大食いの賞金で旅行してるなんて。一人で旅なんかしてのんきでいいよな。ねえ、すなこちゃん。すなこちゃん。
どうよ。どうって。みんなさ、なりたい顔で生まれてくるわけじゃないのよね。そうだね、お前。あなたのような眩しい生き物と一緒にいたくありません。ひどいこと言っちゃったわね。ジョセフィーヌ。スナコちゃんは悪くないと思いますよ。眩しい生き物が眩しいのがいけないんだと思います。ヒロシ君。だからって何を言ってもいいのかしら？だってでも眩しい生き物は嫌だっていうのはいつも言ってることですから。そうかしら？そうですよ。何さ腹なし。何ですか、骨。仲良くしようよみんな。そうだね、アキラ。スナコちゃんは悪くありませんよ。そうだね、ヒロシ。そうだよね。あなた。そうだね、お前。でもね、スナコちゃん、親からも否定されている人に追い打ちかけるなんてどうかしら？ねえ、スナコちゃん。なんかいつも以上に暗い。確かに。何か聞こえる。聞こえない。断じて聞こえないぞ。スナコちゃん。恭平と何かあったでしょ。ギク。スナコちゃん。特に何もさほどされのですが。痛いの飛んでけ。それ、どういうこと？本当なら恭平がいなくてウキウキのはずなのに、どうもおかしいんだよね。相変わらず怖っ。真面目に聞いて。話題の大食い美少年、どうやら放送作だった模様です。なにー！行くぞお前ら。おっす頼むぞ。恭平？やりたい放題か。そしてなんとその暴走族は社会奉仕に精を出しているようです。はあ？高野さんがやるって言うから親とか大事にしろとか言われたし。ねえ高野さん、あれどこ行った？テレビカメラ見て走ってったぜ。高野くん、なんという素晴らしい暴走美少年でしょう。お家に帰ったらぜひ局まで連絡してください。ないだってさ、帰るとこないって言ってたし。帰るとこないってどういうこと？それはあなたのような眩しい生き物とは一緒にいたくありません。ひどい。そんなこと言ったの？恭平、きっと傷ついたよ。確かに、スナコちゃんと恭平は何を言い合っても大丈夫な感じだったけど、そのタイミングでそれはないんじゃないの？スナコちゃん。何ですか？これ以上私を責める言葉が終わりですか？ブスは嫌いなんだよ。竹なら？って言われたんだよね、スナコちゃん。お前、そんな禁句あっさりと。恭平にとって一緒にいたくないってのも禁句だったんじゃないの？恭平があの容姿のせいでどれだけ嫌な思いしたか知ってるでしょ。スナコちゃんがどう思おうと言いたいこと言えるほど、あいつはスナコちゃんを信頼してたんだ。信頼。その気持ちがある分だけ、スナコちゃんが片思いな相手に言われた時より恭平は傷ついたと思うよ。俺が言いたいのはそれだけだ。
だって。眩しい生き物出ていいからチェイさんの DVD 貸せよ。この部屋暗くて探せねえ。出てって二度と来るかバカバカ。お今日はエビフライだ。おうめえぞ中原須田子。私の分まで。恭平ほんと好きだよね。中原印のエビフライこいつ食ったらもう外では食えねえよ。お前も俺と一緒じゃ嫌なんだろ。だってどうすればいいの。眩しい生き物が眩しく見えなくなる方法でもあるっていうの。眩しく見えなくなる方法。ちょっと言い過ぎたかな。ああ、かなり言い過ぎた。でもさ、何の音？どうしたんだい子猫ちゃん。なんかまた変なこと考えてるな。眩しい眩しい。でももっとよ。もっと眩しい眩しいもんがどうやっても眩しい。何がしたいのかさっぱりわからん。怖すぎる。電話だ。もしもしおばちゃん。そりゃ無理。俺たちそういうの苦手だって知ってるでしょ。どうしたの？前にバイトしてたレストランに取材が入るから俺たちに出ろって。しかも生放送。ちょっと変わって。もしもし、その話お引き受けします。竹永。まあ何か企んでる？砂子ちゃんは日の当たらないところで休んでて。日の当たらない場所。テレビに出演するとき、君ならどんな服を着る？やっぱり目立つようにラメとか。バツてか俺も目指して。ラメラメはライトに反射するし、細かいしましまはチラチラしちゃう。視聴者に迷惑よ。そうなの？テレビは太って映るから服もメイクも膨張色は避けるのが賢明。てか、なんでノイちゃんがここに？ノイチよ、ははもう一回よ、ははテレビだってあの人たちタレントかな。かっこよすぎ。やっぱり竹中くんがテレビに出るなら私が横にいるべきかなって。そうなの？でもこうなったら私も協力するから大船に乗ってきていてよね。やるからには派手に行くぞ。やる気の竹中くん素敵。やっちゃってすみません。そろそろスタンバイお願いね。頼みますよ君たち。はい。お兄ちゃん、掃除手伝ってくれてありがとうな。ああ、お茶飲んでてね。どうもっす。次はどこ行くかな。特選グルメ情報局。今日は都内で大人気のフレンチレストランノーブルにお邪魔しています。バイトしてた店じゃん。あれメインさんは美男美女揃い。でもレストランは味ですよ、味。早速注文しちゃいましょう。
ご注文は？恭平、ワインはこちらのリストから。とっとと灰皿をどうぞ。帰ってお水です来なさい。何をやって。なんだこの光は。何？なんだ。なんでしょう、ここの余興サービス。違う。カメラ切れ。あ、ダメだ。生放送だ。カメラさん、声入っちゃう。眩しい生き物。戻ってきなさい。戻ってきなさい。この極上エビフライ。自分が眩しくなれば見えないと思って、自分が光になればもう眩しくないと。スナコちゃん、それは。ある意味真理だけど。なんか激しく間違ってるよ。バツ。恭平様のはいいとバックしても無駄ですわん。なんだてめえら。ピラピラしやがって。ピラピラとは心外ですわんぬ。何も分かっていませんぬ。私たちボスロリシスターズ、ゴスゴスロリロリはしていてもピラピラペロペロなどとは決してしないのですわんぬ。ゴースローリゴースローリ何なんだこいつら。ローリゴースローリタイガーだ。恭平お前らどこに行くんですか。送りますよ。お呼びあとません。おいぬならば私たちとスピードのこらえぬカラビラワヤーヌゴースロヤはい、消えた。じゃあ頼むわ。おい。このお料理の名前はスナコの涙と言います。エビフライじゃないか。フレンチなのにオフランスなのに番組が生放送が。こんな素敵なレストラン遊びに来てね。やだ、あの子かわいい。遊びに来る。遊びにじゃない、食事に来い。食べに来てお願い。また来週。借り出しだ。お、今度はなんだ。美少年暴走族。恭平。あれって幻の大食い美少年ですよ。スクープ。何、カメラを回せ。回ってます。私。やっぱうめえわ。さすがミス中原。立派なジェット機をお持ちだ。しかも長い。それにしても亡くなったご主人との結婚記念パーティーをなさるなんて素敵なお話ですわね。ありがとうございます。まったくですわ。今年で何年になりまして。結婚から10年です。そうでしたな。そして彼が亡くなってから9年。ええ、早いものです。
こんな美しい人を残してくなんて罪な人ですね。まあ、あの人に聞かせたいセリフ。ミス中原、あなたはバナナより美しい。バナナ。綺麗といえば今回はメイゴさんをお披露目いただけるとか。楽しみです。きっとあなたに似て素敵なレディーなのでしょうね。もちろんですわ。ああ、そろそろ日本に着きますわね。お天気を確認しておかなくちゃ。液晶原賞特選グルメ情報局。グルメ特集。背投げ噴水ね。うめえうめえ。中原印のエビフライ最高。なんなのよこれは。いいのかよ。戻ってくるなと言った覚えはありません。一緒じゃ嫌だって言ったじゃん。今夜はごちそうだって言ったじゃん。言ってません。ビフテキフグ刺し。予算が仲良し仲良し。肉嫌かな。離れてだよ。よくも私の可愛いスナコちゃんを。あの4人。あのガキども、首を洗って待っておれ。残念なお知らせです。最終回だよ。寂しいわね、あなた。そうだね、お前。どうなるんだろう。みんな死ぬ。死なすな。土下座すればプレおばちゃん。最終回レディへの道。大好きです。それって